12月25日はですね、なんと配信のコンサートがあります。お家でクリスマス、を感じていただけるようにということで、今絶賛内容を練り中なんですけれども、ちょっとメッセージと絡めていきたいと思うんですが、私は60歳を目前にとある期間限定のゴスペルに初挑戦しております。このご時世なので本番まで生レッスンは初回と本番の前日のリハのみ。うわ難しいね。あとはズームレッスンです。なるほどね、ズームでレッスンか。これなかなか、なんか時間差とかないもんですかね。ということでやっぱりね、ゴスペルっていうイメージがあるんですよ、僕も。クリスマスってね、だから配信もちょっとゴスペルっぽいのをイメージしてるので、まだどうなるかは、組み立ててる最中なんですけれども、ぜひね、配信のコンサート見てクリスマス一緒に過ごしましょう。よろしくお願いします。詳しくは林部聡オフィシャルサイトをご覧ください。はい、ということで